2015年4月某日、日本国東京都守宮市。この日、彼の日常は引き裂かれた。それじゃ、お疲れした。ああ、またよろしく。どうもーす。はあ、結構遅くまでかかっちまったな。酔っ払いのトラブルがなきゃもう少し早く上がれたんだが、まあおかげでいい稼ぎにはなったか。とっとと帰るか。おっと、そういや連絡を。ヒイラギ？見間違いじゃないよな。あいつこんな繁華街をうろつくようなやつだったか。バイトが終わったばかりだってのに。確かこっちの方に歩いて行ったはずだが。はいはい、ジョージ、ほんのちょっとくらいおしゃべりしてくれてもいいだろう。あれ、とことん無視？なんだかお兄さん、そろそろ見れば見るほど綺麗な顔してるじゃねえか。笑顔の一つくらいさ。あんま怖がらせんなよ。その制服確か守宮学園だろ。結構いいとこ通ってるじゃん。たまには俺らと思いっきりハメ外そうぜ。あいつらチーマーか。どこかで見たような。おい、あんたら。なんか赤いヒビ。現れたわね。なんだよ。何が起き、ヒイラギ！
んだ。おいおい、一体何の冗談だよ。夢？それにしちゃ意識がはっきりしてるような。綺麗っつうか不気味っつうか。さっきまで確かにあのガード下にいたはず。ヒラキ、おい、あのチーマーどももいねえ。さっきのに巻き込まれたのか。わけがわかんねえ。ここでうだうだやってても仕方ねえ。ヒイラギと出口を探さねえと。なんだか薄ら寒いな。やたらと静かだし、黙ってると不安になってくるぜ。そういやサイフォンは圏外。やっぱこのまま進むしかねえか。ヒイラギ、いねえのか？いたら返事しやがれ。反応なしか。行けるところまで行くしかねえな。ヒイラギにさっきのチーマーどもか。無事みたいだな。たく、心配させやが。
無事みたいね。あなたが見える人とは思わなかったけど、あの状況で飛び込んでくるなんて。なあ、ヒイラギ。じゃなきゃ、さすがに。ええ、その通りよ。ただの一夜の悪い夢。ヒイラギ。でも悪夢もいつかは覚めるもの。おやすみなさい、時坂くん。